Joy, joy, my darling top boy. Joy, oh joy, yeah you give us joy. Joy, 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 my darling top boy. Joy, sweet joy, my darling top boy. ちょっとほら今のお家の現状です。すごいね。Very clever, isn't it? こういうこともできるよっていうね。今森だけど。ねえデジちゃん。It's so big. What does your kitty eat? Shut up. Lucy. Lucy. Hello, Lucy. Hi. That's so simple. Oh my god, Mama. The color like black and gold is so cool. これなんだろう。 Maybe like instructions, I think. Your house new hero。かわいいでしょ。ルーシーって書いてあるね。お、あ、掃除機自体はそんなに重くないんだね。ただー。Oh, that's so cool. Hi, Lucy. これはなんだろう。あ、これ充電かな。 Is that a controller? 違う、ここに。Oh. ここに、何 Charger? チャージするやつだ。 That's the charger wire that your mama. これはもうこれで空っぽでいいのかな。空っぽです。これでチャージングするよ。Mama, 知ってる。もうデイジーの髪の毛あるよ。知ってる。Daisy's not even this room. Your home's new hero. Then turn it around. へー。Lucy。じゃーん。あ、これで No Tangle Pet Hair。いいじゃないこれ。ペットヘアがもつれないエクストラクター。日本語にこれはとっても助かるわ、デイジーちゃんの。Wait, it cleans up dog hair. うん。カチン。日本語。別にチューブに。日本語。あ、来た。オッケー。床にセットしよう。ここに、ここにつける。ここに。逆でした。こうか。で、よいしょ。できた。できました。これで開けて、で、これをそのホールにカチッとして、こう出る。はあ、それすごい。で、これはここに置いとくと、ここがステーションになります。すごい。Joy, joy. Mama, I want to try. Please, can I try? How do you control it? I want to try. With you, but I just don't get that. They don't understand, they don't know where it's at. I know the beauty of the world is in your name right now. Little Zen, you are the one to show us how. Cool, isn't it? Joy, joy. Robot then. Robot. Woohoo! We got a robot then. I made it. Juniors. Wow, it's cool. It finds all the corners. We should move this chair out of the way. What's it going to do in there? Oh, that's cool. So you can go over the bump. Wicked. Oh, great. So we can see the lounge. Fantastic.
joy, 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 joy. My darling little boy, joy, sweet joy, my darling little boy.ちょっと待って、ちょっと帰らないでくださいね。ちょっといや、ちょっと待ってちょっと待ってちょっと待ってください。ちょっと待ってください。どれぐらい取れてる？おお、こりゃお家に帰りたくなるくらいいっぱい取れてますね。これはお家に帰りたくなっちゃうね。お家に帰りたくなっちゃうわけだ。だからちょっと待って、こうやって、よいしょ。ほら、これはお家に帰りたくなるね。はい、わかりました。なんか言われたけど、ちょっと待ってくださいね。じゃあちょっと捨ててきますから。こんなにデイジちゃんの毛が取れたらお家に帰りたくなるね。なっちゃうね。ちょっと待ってね。いやー、すごい毛だらけ。でもね、すごいんだよ。ほら、もう綺麗に取れたの。綺麗に取れてるでしょ。ここにいるけどね、これ。こういうのがさっきまでもう一面にあったのが取れてる。ほら、まだこっち側ね、待ってないから。こっち側のこと。これね。ドキドキしちゃうけど、ドキドキしちゃうけど。ちょっと待って、ちょっと待ってね。ちょっとまだゴーイングバックしないで。またいっぱい？まだ大丈夫だね。今度はね、消音モードでやってみようか。ラウンジ持ってきます。アプリでトライフォー、この人、今の2階のエリアのマップができてますね。スタートビデオ。私の足、私の足これでね、クリーンしちゃう。ぐるぐる回るけど。帰ってきた。
は OK。 あ、これレコーディング。あ、レコーディングしちゃってる。レコーディングしてます。赤いポチポチが見えて。で、ストップ。これ今英語だけど日本語もあるの。マキシマムにしてスタート。これを下げると静かになります。静かに。頑張ってください。マニュアルコントロールにする。それでこれが地図。こっち。おこれが難しいなこれ。違うな。どっちに行くの？こうか。おビデオ。That's cool. どっちに行けばいいの？こっち側？あれ？これじゃない。はい。邪魔だって。Daisy, you in the way? どいてだって。動く気はない。ありがとう。Finally, you get the message. よろしく。出動してください。お願いします。知ってる？このお手手でね、いっぱい土ぼこり拾ってくるでしょ？ここ。あ、ちょっとどいて、チャージングステーション。デイちゃんどいて。ほれ、どいて。デイちゃん、チャージングステーションそこにあるから、どいて。カメや。ここにチャージングステーションがあるから。ね。だからそこにちょっと。帰ってこれないよ。あんたそこにいたら、ほれ、どいて。どいて。デイちゃんどいて。どいてっつってんの。ここダメよ、これチャージング。ダメだっつってんの。なんでそこに座んのよ。どいて。カメや。来なさい、ほれ、おいで。キッチン、キッチン、キッチン。バイ。さあ、帰ってこれるでしょうか。すごいじゃない。チャージング。で、ほら今のうちの現状です。
すごいね。Very clever, isn't it? こんなこともできるよってね。今森だけど。ねえデジちゃん。